中年オタッキーです。ここのとこ忙しくてね、コメントの返信が遅れちゃってごめんなさい。忙しくってというか、仕事は忙しくないんですけどね、交通量が増えて移動速度が遅くなっている分ね、どんどんね、自分の時間っていうか、動画を作ったり写真を撮ったりね、そういう時間がなくなっていってます。もうね、どこ行っても車だらけなんで、まあ仕方ないんですけどね、 GoTo トラベルやってるんでね、もう乗用車がすごい台数、平日でも出て走ってますね。はい、まあこういうね、こんな感じで話はどうでもいいですけど、今日はね、このカメラを紹介してまいります。これ、ニコンのね、 EM、俗称なんですかね、リトルニコンってね、呼ばれているカメラですね。このカメラで、写真を撮ってまいりました。それでは動画スタートしてまいります。はい、このニコンね、EM ですね、なんですけども、以前ね、動画でも紹介しましたけど、高川様、視聴者のね、高川様から提供いただいたカメラになります。本当にありがとうございます。なかなかね、予算的にね、結構人気なんですよ、EM ね。コンパクトで、リトルニコンっていう、まあ、ちょっと可愛いね、大きさ、デザインということでね、女の子にも人気があるみたいなんですけどね。で、値段もね、上がりがちなんでね、なかなか、踏ん切りがつかないところにね、寄贈いただきましてね、使ってみたかったんでね、本当にありがとうございます。で、結構ね、スペック的にはね、簡素なものになってますね。絞り有線 AE 専用機。これ、ニコンではこのカメラだけなのかな。で、シャッタースピードはね、一応1000分の1秒から1秒バルブということなんですけど、まあ、絞り有線 AE 専用機なんで、自分で任意に選ぶことはできません。任意に選べるのはバルブと90分の1秒で、バルブと90分の1秒は機械式で切れるみたいですね。で、縦走り金属膜のフォーカルプレーンシャッターということで、シャッターユニットはね、ニコンがよく使うコパルスクエアではなくてね、セイコーの MFCE だったかな、セイコー社のシャッターを使っているようです。これちょっと結構珍しいと思いますね。で、視野率が、ファインダー視野率が 92%?で、倍率が 0.86 倍ということで、販売価格はボディのみの価格がね、1980年当時で4万円だったそうです。結構ね、ニコンとしては破格の値段ということなんですけども、まあ、プラボディで、この当時ね、結構プラスチック化、カメラがプラスチック化が進んでおりまして、まあ、それがね、ちょっと軽い、重量が軽いということもあってね、結構、カメラ女子にもね、おすすめのカメラになってきますね。まあ、このスペックはそうなんですけども、まあ、簡素すぎて困るっていう部分も結構ありまして、これ逆光補正のダイヤルがついてないんですね。AE 機としては結構致命的だとは思います。やっぱ逆光補正、まあ、その辺はね、作例の ところでね、結構お話しすると思うんですけどもね、マニュアルが選べないということは、やっぱ逆光の時は、諦めるか、っていう話になるんですけど、まあ、フィルム感度ダイヤルでね、なんとかするっていうこともできないこともないんですけど、結構操作的にやりにくいものになるんで、やっぱ逆光補正ダイヤルはちょっと欲しかったと思うかな。で、カメラとしてはね、まずデザインですね。デザインはね、ジウジアードデザインの、カメラになってます。で、これ、ニコン F3 とほぼ同時に発売されたということで、まあ、可愛くは、可愛いことは可愛いんですけど、ちょっぴり F3 的なのかな。これ F3 のね、サブカメラとして持ってたらすごいオシャレかもしれないんですね。こんなこと言うとね、F3 をね、持ってる人がこれ買わなきゃっていう流れになるかもしれないですけどね。まあデザインも可愛い、重量も軽い。コンパクトということでね、サブカメラにもいいですし、女の子にもおすすめできる、カメラになってます。でね、ここからはね、いつものように、作例、になっていきますね。今回使用したフィルムは、コダックのね、トライ X。まあ普通ね、試写にはあんまりトライ X 使わないんですけど、ちょっと気合い入れてみました。でね、ちょっと作例を紹介していくんですけども、今日ちょっとね、作例紹介の時間をね、ちょっぴり長めに撮ってあります。これね、
あの全部補正も何もしてない、オートで撮った写真になりますが、ご覧のように、素晴らしい写りになっております。結構スローでこれ全部切ってるんですけど、あの頑張って手持ちで撮ってます。この写真なんかこんなに写ると思ってなかったですね。これもね、明け方にね、トラックの車窓からあの雨降りに、ね、撮影したんですけど、これほんで光がね十分にあるところではね、もう普通に何もせずにピント合わせをするだけで、このような、写真になっていきます。でこれはね、あの建物の中で、窓から光がこぼれてきたのを撮ったんですけど、結構いい描写になってますね。でたぬきさんの方はね、向こう側の明かりに引っ張られて完全にアンダーになってしまいましたし、この写真の方はね、奥側の林に引っ張られてオーバーになってしまいました。やはりね、光の強弱がはっきりした場所ではちょっと苦しい部分もありますが、光が十分にあるところではこのように素晴らしい解像度になります。これね、今回の、作例なんですけどね、わざと光線状態が苦しいね、ところで撮ってます。これもそうですけどね、これ逆光で、これ埴輪さんなんですけど潰れちゃってます、ね、わざとね光の状態がね、厳しい、難しそうなところでね、撮ってます。これ一番最後の写真は、群馬県のね赤城山ですね、橋江の間付近から撮っております。はい、こんな感じなんですけどね、まあ、カメラとしては非常に扱いやすいというか、扱うとこがないっていう感じですかね。で、ファインダーはね、非常に美しいです。もうニコンらしいね、出来のいいファインダーですね。倍率は 0.86 倍ということです。まあ、そこそこということもありますね。で、今回使用したレンズなんですけども、これもね、一緒にいただいた、ニッコールのね、50mmF1.8 というレンズになります。このようにね、コンパクトな EM には非常に似合うレンズになっておりますけど、まあ、EM を語る上でね、シリーズ E っていうレンズもありまして、これはね、EM のために開発した、レンズということで、なんか 35mm の F2.8 だったかな、がなんか名玉というかいうことでね、紹介もされてたりしますけど、この 50mm もね、今回の作例をね、見ていただければわかると思うんですけど、十分秀逸な写りでした。こんなわけでね、もうこのカメラにね、使うレンズとしてはね、やっぱコンパクトなレンズが似合う。まあ別に 1.4 とか 1.2 とか使ってもいいんですけど、コンパクトなレンズが似合うということで、ね、50mmF1.8 とか、シリーズ E のレンズがおすすめになっていきますかね。んで、まあここで注意がちょっと必要なのがね、これ実験、カメラ壊れると嫌なんで実験はしてないんですけど、AI 改造してない、Q のね、ニッコールオート、非 AI と呼ばれてるやつですね、は使用できないみたいです。で、さらにね、AI 改造をしていても、55mmF1.2 のレンズは使えないという記述を、ネットで散見しました。これちょっと、まあもうそもそも 55mm のね、1.2 は持ってないですし、他にもね、ニコロートの、非 AI のレンズ持ってることは持ってるんですけど、壊したらね、もったいないんでね、やりたくなかったんでね、実験はしてませんが、一応ね、記述があるんでね、火のないところに煙が立たずということで、使えないんだと思います。まあこれね、まあこんな感じで撮ってきたんですけど、このカメラまだね、さらにフィルムを入れて撮る予定ではいるんですけどね、本当にね、気兼ねなく持ち歩けるという意味で本当に素晴らしいカメラだと思います。逆光に弱いっていう弱点は持っていますが、そこはね、もう感度調整ダイヤルで、工夫していくしかないですね。でね、いろんな音も出ましてね、露出不足の時とかはね、ピッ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 なったりね、あれ今ちょっとなんねえや、なんでだまあなりますね、うん。これね、むちゃくちゃ可愛い音になるんですけど、手ぶれ警告の時になんかピッってなるのかな、もうこのぐらいしか音は鳴らない、まあ、このためだけにね、セルフタイマーはね、これ、ダイヤル式ですしね、うん、よ、ダイヤル式だからピーピーなりませんもんね、だからこの手ぶれ補正、あ、違う、
手ぶれ警告のためだけにこのピッピってなるスピーカーをつけたんでしょうけどね、こういう可愛い音もまあ聞いたらシャッターを切るのは気をつけなきゃいけないよっていうことなんですけど、僕は今回、暗いところでね撮りまくったんで結構ピッピッピッピなりまくりで撮りましたけど、まあ相変わらずね三脚使わない派で、我慢して撮るっていうねやり方でね暗いところでスローシャッター切ってましたけどね。はい、今日のね、カメラ紹介はこんな感じになります。で、相場なんですけどね、はっきり言ってわかんないですね。さっきちょっとヤフオクで見たんですけどね、1000円前後でバラバラ出てるんですけどもね、完璧に感動品って言ったらね、やっぱね、1万円を超えていく場合もあるみたいです。で、注意が必要なのが、EM のね、初期のモデルは、その露出系が安定しないことが多いようです。このカメラもね、ちょっと安定しないことがあったんですけど、そういう時はね、電池残量確認ボタンですか、それを押したら比較的安定しました。今やってますけどね。安定しないからといって諦めないで、これちょっとやってみてください。必ずね、露出系が動かないと思って、で、電池確認ボタンを押したら、動くようになったっていうことが結構ありましたんでね、もしかしたらそういう仕様なのかもしれません。はい、それではね、この次はね、作品投稿のコーナーに行ってまいります。はい、作品投稿のコーナーです。最初にちょっと、作品投稿のコーナー、最近すごく投稿が増えてるんですけどもね、ルールが守られてない投稿がちょっと目立ちます。作品投稿のコーナーはね、中年オタッキー、本赤の方に送ってくださいね。で、中年オタッキー2の方は、俺のカメラとかやっちまったコーナーの投稿になります。このチャンネルのね、動画、YouTube のチャンネルの、僕のチャンネルの概要欄に、詳しい説明を書いてありますのでね、そちらをね、参考にして送っていただければと思います。はい、それではね、ここから、トップバッター、野良旅人さんから2枚ですね。タイトルはね、1枚目が眠りそうの魔力、2枚目が晴れたよっていうことで、カメラはね、1枚目がミノルタ XT、MD ロックオールマクロ35105、富士クロームベルビア100、2枚目はレンズが MD ロックオール 50mmF1.4 になってます。で、写真なんですけど、これ1枚目、非常に不思議な描写になってますね。室内なので窓ガラスにアルミホイルをくしゃくしゃにしたものを貼り付けてライトアップしてみましたっていうことなんですけど、これ何がどうなってこうなったのかよくわかんないですけど、グーグルボケみたいになってます。不思議な写真ですね。で、2枚目の方なんですけども、これ愛犬を撮影ってことなんですけど、光がね、あんまりない場所で、ベルビアで撮影した場合にはなかなかいい色になっておりますね。これなんか補正かなんかしたのかな。光がないんでね、サイドは下がっておりますけど、結構ね、いい感じに撮れておると思います。はい、野良旅人さんありがとうございます。次がね、これ誰だったかな、ポンポコさんでいいか、ポンポコさんでいいんやね。作品投稿いたします。タイトルが、しずくのドーナツということで、カメラは富士フィルムの XT1、レンズが XF1855 ですね。霧雨が作りかけの蜘蛛の巣に雫となって、うまい具合にドーナツ状になっています。その後、本降りとなって蜘蛛の巣は消滅してしまいましたということなんですけど、写真なんですけどね、富士のね、デジタルらしいね、もうバリバリ解像度の高い写真になってます。実は僕ね、この富士のね、この解像度が高い写真、実は嫌いなんですけど、あんまりね、ちょっとね、解像度を上げすぎてると思うんですよね。デジタルカメラはね、カメラの性能だけじゃなくてね、内蔵するソフトで、解像度をコントロールしています。で、富士のやつはね、結構ね、解像度高めに出ることが多いようですが、まあ、この写真はこの感じではね、いい感じになってると思いますね。葉っぱとかね、の葉脈とか撮ったらね、本当に気持ち悪いぐらい解像するんでびっくりすることがありますが、この作品はなかなかいいようです。はい、ポンポコさんありがとうございます。次はね、サムライジャパンさんから2枚。1枚目がシャコタンブルー、2枚目が未だ灯らずっていうことね。1
1枚目はね、ツアイスイコンタ520-2、富士クロームプロビア100仕様で、2枚目がね、ペンタックス K01、ペンタックス M50mmF1.7 のレンズを使用しております。写真ですがね、ともに素晴らしいものになってますね。あのシャコタンブルーの方はね、もう本当にね、リバーサルフィルムのね、良さを生かしたね、その透明度のある部分がエメラルドグリーンで、奥の方がブルーということでね、素晴らしく美しい青になってますね。で、2枚目がね、これ非常に好きな写真ですね。こういうね、あの物撮りでね、クローズアップして、あの大胆に構図を決めてる写真がすごく好きなんですけど、これ非常にね、印象的な写真だって、これ多分イカ釣り漁船のね、あの照明なんでしょうけどね、これなかなか印象的な写真になってるが好きですね、こういう写真。はい、サムライジャパンさんありがとうございます。で次がね、テラーさんの作品ですね。タイトルがね、ビーチの脇役、カメラね、富士フィルムの X Pro 3、レンズが XF35mmF2.0 というですね、写真なんですけど、テラーさんね、もうね、露出のことをね、よく分かっておられると思います。これね、わざとね、露出をアンダーにして撮ってね、それでね、の奥の光、まあ、太陽ですか、を、ヤシの木にね、かぶせて、うまいことね、その巡航補正をしてる写真なんですけども、これね、わざとね、その手前の空をアンダーにすることでね、印象的な写真になってると思いますね。ビーチの脇役ということで、その、ヤシの木のことをね、指してるんですけども、これね、グラデーションが非常に美しい、作品になっております。テラーさんありがとうございます。最後がね、一都市九さんの作品で2枚、1枚目が鳴子橋、2枚目が鳴子橋ということで、1枚目がね、ニコン DF、ズームニッコール AI2885 F3.5 から 4.5S、 2枚目がね、ニコン FM3A ニッコール AI24mmF2.8S、RDP3 ですね、富士クロームのベルビアの、50になりますね。作品なんですけど、どちらもね、素晴らしいですね。これ今今年なんですよね。素晴らしい色づきになっております。こういう写真を見るたびにね、ちょっと早く紅葉を撮らなきゃって焦るんですけど、ニコン DF のね、解像感のバランスもね、非常に良くてね、これ好きな写真になりますね。で、2枚目の写真がね、もう最高に素晴らしいです。紅葉にね、の巡らされたね、中にね、橋が見えておりますね。もうちょっと大きく撮っても良かったんでしょうけど、これはこれでね、いいと思います。で、季節柄なんでね、この2枚目のね、鳴子橋、の作品、こちらをね、タイトル画面にさせていただきますね。投稿ありがとうございます。それではね、ここからはね、俺のカメラのコーナーになってまいります。いやー、作品投稿のコーナーね、今回本当にレベル高かったですね。実はね、サムライジャパンさんのね、2枚目もね、タイトル画面に相当悩んだんですけど、まあ、決定的な、あれはですね、季節と、フィルム写真ですか。なかなか難しいところではありますけどね。まあ、一番でかい、選択の要素は僕の気分なんですけど、すいません。俺のカメラのコーナーになりますね。池さんからの投稿ですね。俺のカメラに投稿です。高校生の時に初めて買った OM-1 と社会人になって買った OM-4 で、結婚して子供が幼稚園の時まで現役で、その後、去年まで20年以上眠ってました。俺のカメライコール俺の青春ですということですね。EOS 70D で ISO 12800 にして F16 でノイズを乗せて撮影してみました。アプリでもノイズを乗せられると思うと、デジタルの良さと味気なさですかねって、よろしくお願いしますってことですけどね。これわざとね、そのノイズを乗せて、なんか増感現像したかような感じに、なっております。面白い写真になってますね。OM4 とね、OM1 はね、先日いただいて持ってますけど、OM4 ね、マルチスポットプログラム A でしたっけ、使ってみたいカメラではありますね。まあ電子カメラなんでね、寿命的にはね、短いものになるんでしょうけど、池さんのね、OM4 ももう元気なんですかね。20年以上眠っていたということなんですけども、ぜひ起こして使ってあげてください。はい、今日の動画はこんな感じになります。非常に多忙でね、写真を撮る暇がなくて、全然フィルムカウンターが進んでいってません。そんな中でもようやくね、これ
こいつのね、写真は撮り切ったんですよ。で、フジカ、なんだっけ、フジカフラッシュか。フジカフラッシュと、リバーサルでね、撮ったやつ2本、今現像に出してますんで、なんとか来週の動画はできそうですけど、今週はもうこれで終わりになっちゃいますね。もうネタがないです。でね、先日ね、ドリームロコモティブさんにいただいた、なんだっけ、コダックの ISO の6のフィルム、なんだっけ、デュプリケートだったっけ。で、ISO6、の、感度が、使えるカメラ使えるカメラって探してたら、ようやくねリバーサルフィルムの撮影が終わってこいつが開きましたんで、こいつで撮影していこうと思います。こいつはね、EOS 1N ですね。さすが EOS 1N、手動でね ISO 6まで設定できます。これで撮れるのはちょっと大きいですね。バンバン AE で撮ってきます。もうちょっとわかんないんでね、6とかね、もう本当にね、あまりにも感度が低い。まあ、感度的に言ったら、100の一段落ちが50、50の一段落ちが25、25の一段落ちが12か13でしょ。100の4段落ちってことになりますんで、まあ、できなくもないんですけど、まあ、せっかくいいカメラがね、空きができましたんでね、デュプリケートを、装填して写真撮ってみようと思います。で、この OM2 で撮ってる、なんだったっけ、バビロンか。バビロン13はね、もうちょっとで撮り上がりですね。ファントム8はね、ハーフカメラに装填するってことで、一応、なんだっけ、ヤシカのね、ヤシカハーフ17に装填する予定ではおるんですけど、まだ装填してないです。とにかくね、撮影が進んでないんで、ちょっと困ってます。走行距離が長いんでね、そのちょっとスピード落ちただけでも簡単に1時間ぐらい労働時間が増える。で、1時間増えるっていうことは、写真を撮る時間が1時間減るということで、だいたいね、1日にね、撮影に許される時間が30分とかそんなんなんで、もう致命的なね、状況になってるんですよ。もう早く本当に GoTo 終わってほしいです。まあ、喜んでる人もいるんだから、あんまり、こういうのもなんかもしれませんけどね、旅行業界の方とかはね、潤ってるみたいなんで。はい、じゃあ今日の動画はここまで、どうですかね、高評価、高評価も本当にね、ポチッと押すだけなんでね、今すぐ押してください。コメントの方ね、なかなかね、返信が滞っておりますが、一応ね、見落とさない限りはね、全部返信していくつもりでいますんでね、ぜひ、どんなことを感じたかとか、面白い話があったりとか、コメントいただけたらと思います。で、チャンネル登録の方ね、ちょっとね、勢いに限りが見え始めましたが、まあ、どんどん増えていってことは増えていってるんでね、チャンネル登録の方もまたよろしくお願いします。はい、それではね、今日はここまで、また次の動画でお会いしましょう。ごきげんよう、さようなら。